まもなく1番乗り場に13時6分発普通相生行きが3両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。1番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。一部列車とホームの間が広く空いているところがございます。乗り降りの際、足元にご注意ください。